どうも、ラモーンと申します。よろしくお願いいたします。今回もリクエストいただいている選手を作っていこうかなと思います。前回 WBC の2009野手を作っていったんで、今回は投手を作っていきたいと思います。で、もう以前に作ってある投手は省くので、作成するのは全部で11名ですかね。11名を作っていきたいと思います。で、能力に関してはプロスピ6に収録されている日本代表の選手の能力をベースにして作っていきたいと思います。で、結構人数がいるんで大変だと思いますが、頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで全選手作りを終えました。能力は最初に言ってた通りプロスピ6のものをベースにしています。で、野手能力も全員上げてますんで、守備とかもいい感じになってるかと思います。で、フォームとかも、一応固有のものにしてるんで大丈夫かと思います。ただ一つ忘れたことがありまして、マー君のですね、スラーブを H スライダーという名前に変更するのを忘れました。あと赤特殊能力はまあ3回やって取れなかったらもう諦めてる感じです。なのでプロスピ6についているのについてない選手もいます。あとはまあおそらく問題ないと思いますが、バーッと作ったんで多少のミスはあるかと思います。その時はすいません。これからもリクエスト選手を作っていこうとは思ってるんですが、正直できる限り生きてるアカウントの人のリクエスト選手をできれば優先にして作っていきたいなと思っています。で、おそらくこの WBC をリクエストくれた方も多分もう生きてないアカウントだと思うんですよね。まあ、原因は僕が作るの遅いんでこういうことになってしまったんですが、まあ、できる限りプロスピ2019をまだやってるとか、そういう人の方を優先して、まあ、作っていけたらなと思ってます。まあ、それを確認することは結構難しいので、まあ、もし今このリストの中にある選手をもう自分で作ったとか、もうこの人を作らなくていいですよっていう人がもしいればコメントに書いてもらったら、ここのリストから省きますんで、もしよかったらご報告いただけると幸いです。まあ、選手一人作るのにも、まあ、結構時間かかりますし、
僕もまあ限られた時間の中でやってるので、できればそっちの方を優先して作っていきたいなという気持ちの方が強いです。まあ、選手を作ること自体は僕は全然好きなので、まあ、報告がなければまあそのままで全く構いません。ということで今回はこの辺で終わりたいと思います。もしよかったら高評価、チャンネル登録、コメントなどよろしくお願いいたします。ではご視聴ありがとうございました。失礼します。さよなら。